はい、皆さんこんにちは。 NPO 法人おせっかいの八代です。今日もご視聴いただきありがとうございます。今日はですね、NPO 法人おせっかいの YouTube 史上初めてとなる、就職をご紹介する動画を撮っていきたいと思います。今日ご紹介させていただく企業さんは、自動車整備工場の鈴木モータース商会さんです。鈴木モータース商会さん、この静かな海岸から歩いてすぐ近くにあるという非常にいい環境の自動車整備工場さんです。この社長さん、なかなか凄腕の方でして、この田舎で就職をして学んでも非常に高度な技術を身につけられるという、なかなかレアな就職先だと思います。今回募集されているのは女性はもちろんのこと、初めて、この整備業界に入ろうとする方も歓迎だそうですので、ぜひご覧ください。それでは早速会社の方にお邪魔してみたいと思います。はい、それではお話を伺っていきます。こちらの鈴木モータース商会さんの代表の鈴木誠一さんです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、お忙しいところ今日はありがとうございます。鈴木誠一さんは実は立山商工会議所青年部といいまして、おせっかいの生みの親でもある団体の僕の大先輩です。はい、こちらの紹介を少ししていただいてもいいですか。はい、はい、有限会社鈴木モータース商会です。創業は82年前、創業82年になります。82年前って車乗ってる人が少ない時代でしょうからね。もう免許証自体がないですからね。そうですよね。で、自動車の整備士の国家検定をまだ法律が制定される前なので、はい、今その国家検定みたいな話もありましたけど、実は社長は大変なキャリアのお持ち主で、先ほどもちらっとトヨタのご出身ということだったんですけど、もともとその技術畑をずっと歩んでらっしゃったということですよね。そうですね。はい、で、割と早いうちからその技術を教える側になったということですよね。はい、祖父の勧めで高校卒業してトヨタの専門学校に入って、はい、そのままトヨタのディーラーさんに入って、うん、整備士として入ったんですけども、2年目ぐらいの時に会社を代表して技能コンクールというのがの選手に選ばれまして、技術を競い合うっていうコンクールですね。はい、はい、それが南関東大会で、自分の場合は準優勝で終わっちゃったんですけども、でも準優勝ですよね。はい、すごいですね。で、実際今ここに帰ってらっしゃって、はい、トヨタの中ではもう選手じゃなくて教える側になったっていうことなんですけど、はい、帰ってきてからもコンクール出て、なんかさっきちょっと見たら入賞した表彰状がありましたね。こちらの方のやっぱり整備業界のやっぱ組合がありまして、はいはい、それで千葉県大会と、はい、優勝したチームは、翌年の全国大会に出場するんですけども、うんうん、はい、それに、自分も出ることになりまして、はい、で千葉県大会で優勝して、はい、で、翌年の全国大会で、優秀賞という優秀賞、はい、はい、なりました。全国に名を馳せた鈴木モータース商会さんになったというわけですが、はい、で実際整備工場とはいうものの、国内のメーカーにとどまらず、はい、海外のメーカーもかなり扱ってない方が探すのが大変なんじゃないかというぐらい、いろんなメーカーを扱ってらっしゃいますよね。そうですね、はい、新車の販売からということですよね。もちろん生産も知っていらっしゃる某先輩とかは、いや、生産のとこじゃないとね、ちょっと車預けられないんだよっていうふうに、やっぱり信頼度が高いので、うん、僕はね、トヨタの出身の方っていうふうに思ってたので、あ、外国車も強いんだってちょっと驚きだったんですけど、はい、そういう意味ではこちらで就職をして学んでいくと、外国車も触れる、輸入車も触れるってことになっているんですね。そうですね、それなりに、うん、さっき言ったように大変は大変なんですけども、整備士としては面白いんではないかなと思いますね、この環境は。そうでしょうね、はい、
で、まあ、今日はその、まあ、人材が会社が忙しくて不足しているということで、はい、1人でも2人でも、まあ、ここで働く人を募集したいということで今日は動画を撮らせていただいているわけですが、実際今人手不足っていう状況なんですか。はい、そうですね。定年退職、この業界もやっぱり人手不足の業界に当たりまして、あ、まあ、うちの場合も定年退職されたおじとか、まあ、そういう中でなかなか補充が難しい状況にはなっています。で、まあ、そんなわけで、まあ、今人材募集ということなんですけど、もちろんやっぱり経験者の方が欲しい感じですかね。そうですね、経験者に越したことないんですけども、はい、未経験者もまたいいところがあるんですよ、はい、経験者もそのある程度こう世界が 狭いんですけど、はい、未経験者はいろんな発想を持ってまして、逆に僕らも勉強になるようなこともあります。なおかつうちでしっかり学んでもらって、はい、うち色にになってくれる方が、うんうんうん、いいっていう場合も多いですね。なるほど、はいはい、ということは、まあ、未経験者でここから一からもうここで学んでいくっていう方も、まあ、大歓迎です。あ、そうですか、はいはい、女性はもちろん未経験者もっていうことで、女性もそうですね、はい、かりません、はい、なんかイメージ的には女性の整備士さんってあんまり会ったことないかなっていう気がするんですけど、結構最近は多いらしいんですよね。多いんですか。こっちのこの阿波の方の地域はまだまだですけども、はい、女性整備士は本当多くなってきましたね。まあね、そもそも女性の方がちょっと器用だったりきめ細やかに気が使えたりっていう可能性もありますしね。はい、そうですか。まあ、じゃあ早速、全く一から学び直したということで、しかも自分のもともといたところから移住をしてらっしゃった、移住なのかな、はい、してらっしゃった角谷さんです。少しお話を聞きたいと思います。お仕事中すいません、ありがとうございます。角谷さんは、奥様のご実家に戻られたということなんですね。そうですね、戻られたじゃないのか、ご主人にしたら、角谷さんにしたらね、知らないところに来た全くですよね、はい、どうですかこの辺の地域住んでみて。まあ、やっぱり目の前が海なので、うん、やっぱ家から海眺められるっていうのが今まで旅行じゃないとできない景色を普段から見れるっていうのもいいですし、はい、自分はやっぱ海鮮とか好きなので、まあ、都内よりもやっぱこっちの方が新鮮だし、そうですね、まあにしても専門的すぎるぐらい専門的な仕事になりましたが、はい、実際なんか僕なんか想像つかないんですけど、この仕事を一から覚える、まあ、みんな最初は素人か、でもまあ一から覚えるって大変でしたでしょう。まあそうですね、普段やっぱ専門出たりとかしてる人が多い中で、はい、こういう一から本当にその時車の免許も持ってなかったので、そうですね、やっぱ車のことも全く知らない状態だったり、多分普通の免許持ってる人よりも大変だったのかな。そうですよね、はいはい、まあ、最初のうちは毎日ね、はい、夕方5時から3時1時間ぐらい、まあ座学とかいろんな形で、あ、ここで毎日、それも大変でしたね。自分は教えてもらってるので、そこはありがたく、逆に時間使わせていただいてる分、はい、まあでもね、その分手厚い指導っていうことですもんね。そうです、まあ、だから社長あれですかね、今後、まあ、角谷さんみたいにやったことないんですけどっていう、はい、やっぱり方がいらっしゃった時にはそういうふうに教えてくださるっていう、もう特に彼が特別ではないので、そうですね、はい、ただ免許を持ってなかったっていうのは特別でしたけどね。あ、確かに、はい、だからその、はい、運転をしたことがないんですよ、はい、そうですね、だから車のメカニズムで運転してるこうだろっていう例えができないんですね。うん、それが結構大変でしたけど、なるほど、まあ、でも基本的にマンツーマンである程度最初のうちに基本中の基本をやっぱ教えてあげないと、そうですね、後で困るので、うん、はい、この1年と3ヶ月ぐらい角谷さんだいぶ成長された感じがありますか。もう見れば分かる通り輸入車をたくさん扱ってますので、はい、そういう中で普通にまず運転します。左ハンドルだろうが何だろうが運転しますからね。それとそういった車の整備も普通にやってますの で、はい、でこれは普通他の会社ではなかなかできないんじゃないかと思うんですね。うんうん、軽自動車をやった翌日には
ベンツをやるとかっていうこともありますので。それ大変ですよね。まあそうですね、それがその、同じ車というふうに、はい、もう思ってるんですよ、はいはいはい、それがそれとても大切なことですね。あ、なるほど。それってもしかしてその未経験者だからこその感覚っていうところもあるんですか。まあ、それもあるかもしれないですね。あ、はいはい、へえ、そうですか。まあ、未経験者で入ってきて、未経験者どころか車さえ運転したことがなかったっていう状態からの未経験者でも、そこまで今1年、3ヶ月ぐらいで来れたっていうことですよね。はい、どうですか今後整備士になってみたいな、なんか免許とかもありますもんね、整備士2級1級っていうのがね。はい、今ちょうど3級の講習の方を行かせていただいてるんで、まずはそこかなっていう。はい、難しいんですかその試験って。まあ、国家検定の場合には3級、2級、1級とありまして、はい、そのうちの入門編が3級なんですね。これは実務経験1年以上じゃないと受験できないので、ね、じゃあもうそれ満たしたからということですね。すごい、いよいよじゃあこの会社の期待される新人ということで、はい、活躍されると思います。はい、最後になんかこう未経験で入ってきた門谷さんからぜひなんかこんな方一緒にやりましょうよっていう言葉があれば。まあこんな方というか、本当に自分も未経験、ましてや車の免許持ってない状態で入ったので、そうですよね。まあやっぱり免許、まあ、自動車に限らずだと思うんですけど、免許取るってなるとすごい大変だなとか、はい、きついんだろうなっていうところあると思うんですけど、実際車の免許すら持ってなかった自分も今こうやって、まあ、講習行かせていただいてますけど、仕事できているので、まあ、そこまでその苦手意識を持たなくてもいいのかなっていうふうに、はい、興味がある人なと、ね、はい、思います。はい、ありがとうございました。はい、お仕事手止めました、すいませんでした。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、門谷さんのお話聞かせていただきました。ありがとうございました。まあ、この1年と3ヶ月、車の運転もできなかった門谷さんを頼りになる一人のスタッフとして育て上げたということですね。まあ、もともとやっぱり技術者としてはもちろんなんでしょうけど、指導をするという側のキャリアがすごく長くて、トヨタでもずっと教えてらっしゃってということですよね。ちょっと自慢話になっちゃいますけど、一応トヨタの技術トレーナーとして、トヨタの社内検定を合格させるっていう目的があります。うん、その中でトヨタの1級というのがありまして、はい、その1級というのは全国の、同じような技術トレーナーが、合格者数を、できるだけ多く上げたいというのが、うん、日夜取り組んでいるんですけども、うん、その中で、合格者数を、1位にしたことがありまして、その時はもう東京や大阪や、佐賀だったかな、うん、そういう技術トレーナーが見学に来ました。そういう時がありましたね。うん、それと私は選手では準優勝で、地区大会準優勝で終わっちゃいましたけども、うん、全国大会で監督で3回行かせてもらいまして、それで、3回目の時ですね、はい、全国3位に、選手が頑張ってくれまして、その時はもう名刺交換がすごかったですもうぜひ、まあ最後に募集についてちょっとお話を聞きたいと思いますが、はいはい、ホームページ拝見しましたが、かなり手厚い保証がされてますよね。まあ、どこも同じじゃないかと思うんですけども、うん、まあ、健康保険、厚生年金、うんうんうん、そして雇用保険の、うん、いわゆる社会保険ですね、うん、それとか労災とか、うん、それから、お引越しされて、移住される方についても、うん、一応ビビったるものですけども、住宅手当を、家賃補助ということですね、してますね。はい、ね、本当に移住をしてくる方にとっては非常に入りやすい会社なんじゃないかなと思いますし、しかも高い技術を学べるということにもなりますのでね。はい、まあ先ほどの門谷なんかは、はい、奥さんのご実家で、うん、あそこがいいよと、うん、紹介されたらしいので。あ、そういうことなんですね。はい、ぜひ応募なさってみてください。詳しくはホームページの方を見ればいいですかね。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今日は鈴木モーター商会さんをご紹介いたしました。非常に高い技術を学べるということで、初めて、この業界に入ろうとする方も
安心して入れますし、一生懸命ね勉強すれば、なんか高い技術を持った整備士にもなることもできます。女性はもちろん、初心者の方も歓迎だそうです。ぜひご興味をお持ちの方はホームページからお問い合わせください。概要欄に詳しいことは書いておきます。はい、ぜひよろしくお願いいたします。はい、今日もご視聴ありがとうございました。また次回、お目にかかります。